お腹すいたの？違うよ。これは濡らした指で風船をこすった音よ。リアルだね。テレビやアニメではこうやって音を作るの。へえ、音って面白いな。お腹すいたの？違うよ。これは濡らした指で風船をこすった音よ。リアルだね。テレビやアニメではこうやって音を作るの。へえ、音って面白いな。君の本気に応えるのは東邦学園専門学校放送音響科東邦学園 ACJP まで。あ、これリアルなやつ。